グローバーです。毎日1枚1年で365枚の名画をお届けする日めくり3分間名画の旅。今日の作品はこちらです。294枚目の作品は高橋由一の鮭です。番組監修の藤久先生からお話を伺いましょう。藤久です。高橋由一は江戸時代後期から明治半ばに活躍した画家ですね。日本における近代洋画の開拓者とも近代絵画の父とも呼ばれています。由一は1828年文政11年に下野の国佐野藩、今の栃木県の武士の子として江戸で生まれましたね。幼い頃から画才を認められて狩野派に学んだとされ、30代の頃には洋風画家川上東外に師事し、その後イギリス人挿絵画家チャールズ・ワーグマンに師事したと言われてますね。この絵教科書に載っていますから知ってる方大勢いると思いますよ。日本の初期の洋画とは知ってましたけれど、江戸時代の人の絵なんですね。私この絵を見ると北斎の鮭とネズミの絵を思い出します。由一は見ているかもしれませんね。由一が生まれたのは11代将軍徳川家斉の時ですが、この鮭は1877年明治10年由一が49歳の頃の作品ですね。由一は鮭の絵を全部で7枚描いていますが、この絵は中でも有名で由一の代表作であり、国の重要文化財に指定されています。鮭の実物大で縦1メートル40、大きな絵ですね。実物を写生したというこの絵は、画面の右側から光が入って鮭の左側に影を作っていますね。鮭の切り身の部分は生々しく、頭や縄は乾いているように描かれています。切り身のところには半透明の油絵の具が効果的に使われているんですね。由一は西洋の遠近法を取り入れた芝交換の影響を受けたと言われています。以前に紹介した海外仕込みの黒田清輝とは一線を画す純和製洋画ですね。日本的リアリズムではこう表現するのかという近代静物画の素晴らしい名画ですね。ありがとうございました。では最後にクラシックソムリエの田中康史さん、音楽のお話をお願いします。今日の音楽はマクダウエルの森のスケッチから睡蓮に寄すです。1860年ニューヨーク生まれの作曲家マクダウエルは、親しみやすいピアノ商品を数多く残した作曲家です。中でもインディアンに伝わる音楽を題材として作曲したこの商品集は美しいメロディーの宝庫、どこか懐かしさも感じられます。